はい、ということで聞きました。はい、皆さんこんにちは。みんなです。坂です。エンジンブログです。はい、ということで今日はですね、サンパウロにある中央市場にやってきました。めちゃくちゃでかい市場。サンパウロで一番でかい中央市場です。ちょっとでかいのでね、いろいろ中をね、ブラブラと紹介していけたらなと思います。行きましょう。行きますか。ここ一帯はすごいチーズがばっか売ってる。チーズエリアかな。あ、オリーブも売ってるわ。ピクルスかな。オリーブ好きにはたまらんだろうね。おー、ソーセージ。ビール飲みたくなるよね、こういうの見ると。あ、サラミも売ってるじゃん。いや、美味しそう。ハロー。フルーツ屋さんかな。デーツステンベル。デーツ。あ。エリスパワーイングレス。ベジョウジョウスペシャルパディアス。ああ、有名なの。はい。お、Thank you。ジーズチョコレート。美味しい。美味しい。あれ、一緒に食べたら、あの。イチゴがもっと甘く感じる。ハロー。バイバイ。行きましょう。皆さん見てください。すごいもの見つけました。足です。豚足です。そしてここ。これ多分豚だよね。丸丸豚かな。すごいね。子供の豚かもしれないけど、丸丸ぶら下がってます。やばい。すごいよ。いや。何をしてよ。No。アナス。サポン。ジャパン。ジャパン。お元気です。Yes, お元気です。You want to put a kid up, my friend? No, thanks. I'll show you. Yes. 初めて韓国人に間違えられたね。アニョハセヨって言われた。はあ。めっちゃうまそう、フルーツ。確かにフルーツうまそうだね。匂いがめっちゃフレッシュでいい匂いするもんね。ちょっとなんか2階もあるらしいので。2階まで上がってみたいと思います。それにしてもね、人がめちゃめちゃ多いね。2階はね、レストランだね。ちょっとした2階の全フロアがレストランになってます。なんかここでご飯食べても良さそうだね。おー、はい、ハロー。フードツアーで一緒だった人が今いました。ちなみに上から見るとこんな感じです。ちょっと今気づいたことなんだけど、だいたいこういう中央市場来るときってなんかいろんなお店がわーって混ざってるからものすごく臭かったりするんだよね。でもここのサンパウロの中央市場はそういう変な嫌な匂いとかはしないっすね。清潔に保たれてるのかな、全体的に。なんか見てもすごい綺麗だし、ゴミとかも別に溜まってないし、だから匂いが全然めっちゃ綺麗。ちょっとね、ここの中央市場でめちゃめちゃ有名なサンドイッチがあって、モンタデーラっていうんだけど、フランスパンにね、大量の塩辛いハムを挟んだサンドイッチがあるから、ちょっとそれをね、食べてみたいと思います。どこで食べる？それにしてもね、広い。2階フロア全部レストランだからめっちゃ広い。で、今ちょうどね、お昼過ぎだからお客さんも多くてすごい活気ありますね。はい、ということで聞きました。これがこの市場で有名なサンドイッチです。どうやって食べればいいか分かんないけど、いただきます。ちょうどこのフランスパンにめっちゃ塩辛いハムが挟まってて、いいスパイスになって、うまいです。あとビールが飲みたくなる、味が濃いから。ちなみにブラジル料理めっちゃ美味しくない？何の料理でも美味しい。南米でブラジル料理って多分あんまり有名じゃないと思うんだけど、ブラジルの料理全部今のところ食べたやつ美味しいです。アサイと、もう一個のサンドイッチと、フライドポテトに、なんかあとあのチョコボール、オブリガデーロ、ブリガデール、そう、ブリガデール。
ントがありません。ありました。まあね、1人前を2人でシェアしてちょうどいいお肉ですか。肉なので肉めちゃめちゃ美味しかった。サンパウロに来たらね、ぜひ中央市場行ってあのサンドイッチ。おー、スワーベハロー。ブラジル人ってみんな陽気だよね。そう、街中歩いてる人みんなハッピー。あっちに行く、これから。はい、そう、あそこに見えてるでかいアメリカのね、エンパイアステートビルに似た建物があるんですけど、あそこに行ってちょっとね、展望台まで上に上がって街を見下ろしたいと思います。はい、ということで今ね、ちょっとビジネス街の方に入ってきました。ここかな、ここだね。わあ、すごっ。ああ、当たっちゃった。はい、ということで今ね、展望台まで上がってきました。どうですか。めちゃめちゃでかいです。そう、花巻でかい。でかいだけじゃなくて、高い建物がいっぱいいっぱいいっぱい、もう乱立してる。なんか東京みたいな感じ。本当に東京みたいな感じ、ね。ただ、ここに古い建物もあるから。そうだね、この高層ビルと、ごめんなさい今ちなみにね、この通路が狭いんだよね。通路が狭いから、こう動画撮ってるとね、迷惑がかかります。で、そう、さっきレナが言ったみたいに、まあ、モダンなビルと昔からのね、歴史的な建物が混じってるから、めちゃめちゃ綺麗です。ただ、落書きが残念ながらも、そう、前回の動画でも言ったけど落書きが多い。建物の中もなんかアートエキシビションとかいろいろある。あ、なんか博物館になってるのね。見てなわけで、見に行きます。マジででかい、すげえよ。おお、すごい。めっちゃ怖い。下に吸い込まれそう。やばくない、ここ。これカメラこのままポイッと落としたらすごい映画撮れそう。今ね、降りてきたんだけど、めちゃめちゃ騒がしい。なんだろう、サッカーのクラブチームかな。なんだ、マジでわかんない。なんだろう、ちょっと僕らサッカー全然詳しくないからわかんないっすよ、ごめんなさい。何これ、ボタン押してって。サッカーのなんか、なんもない。なんもねえ。はい、今ね、下まで降りてきました。ということで今からね、ちょっとコーヒー飲みに行きます。Oh yeah, thank you very much. ちょうどね、フードツアーに参加した時のガイドさんが今いました。で、ここもね、その前回の動画見てもらえば分かるけど、フードツアーで紹介してもらったカフェです。1時間ぐらいカフェでゆっくりとしました。ジョブハンティング、まあ、日本に帰ったらね、仕事するので、まあ、ジョブハンティングの準備をしつつ、今何時だ4時5時。もう今まだ5時なんですけど、もうだんだんと暗くなり始めました。というわけで、もう今日はね、帰ります。世界一周は意外とストレスだからもう毎日朝から夜まではもうできない。いや、無理ですよ、それは。なんか短期旅行だと朝から夜までね、スケジュールパンパンに詰めて、そんなことしてたら死ぬので、世界一周。もうリラックスして、ゆっくり、もう休みたい日はもう何もしなくて、まあ、ゆっくりとね、回ってます、はい。というわけでね、もう今日でね、サンパウロはおしまいです、はい。で、明日もうリオの方にバスで移動していきます。なのでね、次の動画は多分リオからスタートすると思うので、ぜひね、次の動画も楽しみにしていてください。はい、また次の動画で会いましょうか。はい、バイバーイ。はい、ということで今ね、リオデジャネイロの方にやってまいりました。4キロにわたるリゾート地です。で、あそこに建ってる建物はおそらくね、それにしても人多い。